おはようございます。井出チャンネルの井出麻渡です。朝活用語でまず最初にカエルを食べなさいという言葉があります。これは朝一番元気な時にカエル、つまり最も困難なタスクを片付けようということです。人間は嫌なことをついつい後回しにしてしまいがちです。皆さんのカエル、最も困難なタスクは何ですか？僕は勉強と動画の編集です。それでは今日もやっていきましょう。
You're pretty smart. That would be wonderful. Oh, yes. I trust you. I trust you. I trust you. Why do you suppose she asked us out here anyway? Just to prove we don't belong? You darling.お疲れ様でした。カエルはしっかり食べることができましたか？本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。コメント欄、Twitter、Instagram の DM なのでご意見ご感想お待ちしております。今日一日いい日でありますように。いってらっしゃい。